だろう。うわー、綺麗。構えて。それはダサい。止まってる今。動いてるよ。あ、動いてる。一回止めてね。ちょっと滑りそうで降りれないね。よいしょ。帰りダッシュしなくちゃいけなくなった。確かに。行けるのはあそこまでなのかな。わかんな。結構幅広いね。歩ける幅。ねえ。あんまりゴツゴツもしてない。うん。まあよくやったね。スマホが切れたら電波なくなるんだから、パソコンもブチっていったわけじゃん。だからスマホの電池持ってよかったね。
きづらいね。歩きづらくなってきたね。なんでモン・サン・ミッシェルってこういう風になるからじゃないの？繋がったり繋がらなかったり、道引きで。それをモン・サン・ミッシェルっていうの？知らんけど、それで繋がった先がこんもりお山形だからなんか一人でいいんじゃない？どっかにあるの？モン・サン・ミッシェル。東洋の国。なんか違うこと言ってる。フランスにある修道院あるって知らない？あ、そうです。多分。ミニポツンってポツンじゃないかな。割とドーンかもしれないけど、あれじゃん。そう。その可能性もあるね。ある。白どっちかっていうと海の上歩いたんじゃなかったっけ？忘れちゃったね。割ったんだっけ？わかんな。ああ。はい。近づいてきましたね。ああ。でもこの道に現れるってことはああ。もっと水の中にいたんですか？はい、そうなんじゃないですか。そう、うちらみたいに聞いたぞって一気にわーってそこら辺に現れて。まあなんか海の中でも大丈夫なんじゃねって思っちゃうけど、違うのかな。熱っ。夏だね。
カニいた？見て。別に何があるわけじゃないっていう。ここ自体がっていう感じなのかな。ねこの島モン・サン・ミッシェル。え、モン・サン・ミッシェルと